2022年8.26。僕の今の夢はボクシングでも世界チャンピオンになることです。蹴りを封じたアイアンフィストが、勝ち方は明日の自分が決めることなので、はい、楽しみにしていてください。ついにタイトルマッチ。自分が思ってた以上に早い段階でこうチャンスが来たなっていう。グレイテストクラッシャー武井良樹。チャンスくれたことは本当に大橋会長には感謝してますし、5戦目でこう大きいチャンスをこういただいたので、まあ、このチャンスは絶対掴まなきゃいけないし。その出発点は地元足立区。夢を持って夢を掴めと。まあ10歳の時からもう住まわせてもらって、もう24、5までずっと生活させてもらってたんで、父親みたいなもんです。はい、原点、そこは夢をつかむ力をもらった場所。点数ですか、あんま大したことなく見てて、4試合で40点ぐらいじゃないですか。夢の力を拳に込めて。ボクシング転向後、そのキャリアはフルマーク。小足のベビーフェイスは偉大な小足屋へ。一撃のもとに打ち伏せる神経遮断の拳。まあ、順調という言葉がもしかしたらぴったりなのかもしれないし、ボクシングのタイトル初挑戦だって、今まで通りこう伸び伸びとやってくれると信じてます。まあ、でもまだ八重樫さんにとっても多分ここはまだ通過点だと思ってると思うので、八重樫さんのためにも、まあ、裏切らないためにここはしっかり勝って次に行かないといけないなって。破竹の武井を迎えるのは、ang kickboxing world champion, at gusto ko na may ano niya sa sarili niya na 鋼の肉体から打ち出されるアームストロングカノーホー、 OPBF スーパーバンタム級チャンピオン、フィリピンの重戦車ベテ・アポリナル。kung sa isang boxingero na ma basic boxer ganun, parang pero magiging aware ako sa lahat ng suntok ng bibitawan niya. Take, papangako ko sa iyo na gagawin ko ang lahat para manalo sa laban na to at patunayan na isa akong champion, totoong champion. 本当に強い選手だなって感じます。一気にレベルが上がったって思ってますね。ボディを効かせていって、動けなくしてから顔面へ返していければ、まあ、確実にこう仕留められるかなとは思っています。今まで一番強いし、どういう試合になるのかな、逆に楽しみですよね。そこで勝って、おーすごいねっていう初めて褒める時が来るのかな、どうなんだろう。とにかく勝つっていうだけですね。はい、今回はバチッとバチッと勝ちます。おっす。鉄の拳 VS 重戦車、新たな歴史の1ページの目撃者になれ。